かり頑張ってくれると思います。記録台で飛ぼうかなと言ってました。さあ、どのくらいの速度で皆さん見るでしょうか。150キロくらいかなという感じです。でもね、こうちょっと優雅な感じを皆さんにね、感じてもらったらいいなと思います。さあ、見えたら一回手を振ってくださいね。パイロットもね、皆さんの顔がよく見えると思います。しっかり手を振ってあげてください。